世界大会16連覇、まさに霊長類最強。最強、その称号を手にして気づいたことがある。206連勝達成。勝つことだけが全てじゃない。15年無敗。自分らしく楽しんだ人が本当の勝者なんだ。さあ、もっと自由に戦おう。おっと、吉田沙保里、次なる舞台はなんとストリートファイター。スーパー続き、スピニングバードキック、早速路上で絡まれたが、やりやがったな。まさかの瞬殺返り討ち。師匠に弟子入りする吉田、相撲稽古にプロレス、ダンスにカンフー。強くなっちゃうわよ。これ以上強くなって一体どうする気だ。おっと、車をぶっ壊して瓶割ってゲーセンに行って、盛り上がってる。楽しみ方も霊長類最強だ。昇竜拳、新時代の戦いが今始まる。見せてみろ君のスタイルを。楽しんだもん勝ち。6月2日開幕。タプコン。